今だから、なんかライブ出たいってなったらいっぱいあるじゃないですか。ある。ツイッター見うん。れば。その調べられるからね。はインターネットでい。ね。当時ないんですよ。ああ。だからもう、ピア買って、ああ。後おうおう。ろのお笑いっていうとこを見て、はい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 。どこでお笑いをやってるんだっていう。うん。うんうん。で、そこで、シアター D とか、TWL とか、うんうん。中野芸商とかね。はい。で、直接行って、置いてあるチラシをもらい、で、わあ、時代やな。ここのはなんかネタ見せやってるらしいとか、なんかいろいろ言ってましたね。あるよね、素人というか、無所属でも受けれるネタ見せが何個かね。はいはいはい。もうラママとかもそうやし、東京ビタそうミン予選もですね。そうやし。はい。で、僕らが、最初にトリオで出させてもらったのが、ショーゲットショーっていうライブがあって。ショーゲットショー。ほうほういや、でもね、それ、飛石さんも出てるんですよ、ゲストで、多分。ほう。え？その回に？その回じゃないですけど、ショーゲットショーって結構長くやってたんですよ。で、パリジェンヌっていうコンビと、あとは、あの辺、外苑警備隊とか。はい。あと、まあ、歌丸さんとかですね。横須賀歌横丸須さ賀んと歌丸。か、あと、堀井宇宙さん。あー、元003マニアの人やな。誰003がわや。かるんです か？ NHK 演芸大賞取ってんねんな。そうっす NHK 演ね。芸大賞取ったけど、その同じネタでオンエアバトル落ちたっていうちょっと噂になったけど。いや、その辺の方が主催してるライブがあって、渋谷のザホールでやってたんですよ。ザホールな。はい。ありま公し園たよ通りのね。な、地下のところにあった。昔のジャンジャンですよね。そうやね、じゃんじゃはい。で、僕らがザ・ホールに見に行った時に、ライブ、いや、もうお客さんパンパンで、エスカロップとかも出てましたね。サイコロン Z の元コンビですよね。はい。い。あの辺が出てて、で、来月から、下北空間リバティに移るんだけど、よかったら出ていいよって言われて、そっからスタートですね、トリオは。はっきり覚えてますね。ザ・ホールが結構早くになくなったもんね。なくなりましたね、一瞬で結構、はい。で、そっから4年ぐらいはずっとフリーで。そんなに長いことフリーでやってたの？長かったっすね。途中でソニーができて、で、当時みんなバーッとソニーにどうするみたいな、行くってなっ結構フて、リーの人たちはな、いましたからフね。リーの人たちはみんな、こう、本当にこう、ブワーって流れていったもんね。はい。で、僕も行きたかったんですけど、まあまあ、その時はソニーは行かなかったですね。そのさ、フリーの間ってはい。さ、どっか事務所はい。決めようみたいな感じでは動いてなかったの、別に。まあ、例えば、まあ事務所、まあ各事務所のネタ見せやってたりするじゃん。はい。いや、なんか、事務所に行くっていう頭がなかったんですよね。なるほど。全然。まあ、事務所入った方がいいっていう感覚もなかったんで、当時のライブって、なんか、藤井さんも覚えてると思いますけど、なんか、今日のライブは、エンタのカメラ入りますみたいな、よくあったじゃないですか。ああ、あったあった、よくあった。今日はエンあタりのまスしタッフた来よてまね。すとかね。はい。ちょっとみんな頑張りましょう、みたいな。当だ時かエら、ンタのスタッフなんてあらゆるライブに来てたよね。いや、来てましたね。すごかったですよね。で、なんかちょっと、夢があったというか、あったね。はい。そこから結急構にみん出たな、人とか、エンディングでもな、今度エンタは出ますって言ってる芸人めっちゃ多かったもんね。い。いました、いました。だ本当に、今日のライブエンタのカメラ来ますって、そこからエンタ出た人、もう、いおりとかがそうだったんですよ。いおりね。あはい。のゴルゴのいおりあね。の辺が、まあ、エンタとか出てたんで、ああ、こういうパターンもあるんだ、みたいなので、やっぱなんか事務所より、やっぱそっちの方が大事なんじゃないかっていう。なるほど。けなるほど、ど。やっぱりなんかソニーができてから、みんな事務所に入り出して、なんかこう、だんだんフリーがいなくなって、さすがにちょっとまずいだろう、みたいな。だからやっぱりなんか、
全く情報がないっていうところも一つあったんで、まあまあまあな、まあな、はい、でだからやっぱ事務所入った方がいいんだってなって、で渡辺受けに行くわけ。いや、あの正直言うとどこの事務所に行けばいいか全く分かんない、分かんないね、そりゃそうよね、状態だったんで、うん、もう本当に単純にあのあ行から行こうと。え、ちょっと待って、もう現段階でもう和だよ渡辺は最後だよ、もう。そうなんですけど、あから言ったらまずあうんだよ。で、あうんは鮭なんですよ。なんでだよ。浅井、うん、に行ったんですよ。浅井学。おお、はい、いいね。うん、てか、あうんの人で、なんかライブ一緒になる人があんまいなくて、当時。あ、まあ、僕らが出てるような感じのライブにはあんまりいなかった。誰だろうね、当時は、きっと、バズーカルームとかかな。木曽三中の昔のコンビ、タイムトラベラーさんとかかな、それか。それ、もうちょい前じゃないかな。タイムトラベラー結構古いよ。僕らが、の時のそのぐらいのアウンは、七色がいました。七色、おお、はい、おー。七色。まだ根づちが入る前やろうな、きっと。そうですね、多分。ダブルコロンがまだ、こう、生まれる前やな。はい。原田16歳がいたかもね。あ、いました、いました。原田さんいましたね、確かに。で、まあ、浅井に行くと。浅井、は結構、浅井の芸人さんは、なんかライブ一緒になること多かったんで。うん。淳子さんとか。淳子、うん。はい。肉体関係さんとか。うんうん。浮世絵師さんとかですね。浮世絵師な。いましたよね。三人組の双子ともう一人みたいな。はい。はい、うん、だから、なんか、うん、あ、浅井なんかいいなって、っていう感じがあって、うん、行ったんすけど、うん、まあボロクソに言われて、あら、本当、めちゃめちゃ言われたんですよ。へえ、本はいいんだけど、それはあの君らじゃなくても誰でもできるって言われて、うわー、嫌なこと言うな、うん、だからなんか魅力ないからなみたいに言われて、うわ、そう結構言われて、また吉勝くん泣いてなかった。いや、めちゃめちゃ落ち込んでましたね。いやいや、もうメンタル。メンタル弱いんですよ。うんうん、だから、もう、あ行でボロクソ言われたから、うん、もう真逆の和行行こうっつって。あ、もうそこで2個目ではい、2個目で。おうおう、いいね。で、わははと渡辺で迷って。うん。で、渡辺を取ったの。そうやな。おう、はい、まあ、そうやな、もおかしいけど。うん、でも、僕らも、そう、渡辺に誰がいるもよく分かってなかったんですよ。あ、そうなんだ。はい。で、まあ、見たら、あ、ネプチューンさんいるし、うんうんうん、で、我が家さんいるし、うん、で、あ、トリオいいんじゃないかって。あ、もう我が家結構テレビ出てる頃じゃん。そんなことない、ね。まだまだちょうど出だしぐらいですね。あ、ほんと。うん、出だしぐらいで、うん。で、超新塾さんもいたんで。あ、もういた？超新塾。なんか大人数系いました。うん。でもやっぱ大人数系強い事務所なのかなと思って。なるほどね。うん、はい。で、あ、これはちょっと渡辺ありだなと思って、うん、そのオーディションライブとか、ステップ、ステップ、ステップというのがあって、はいはい、当時あったやつね。それを受けに行ったんですよね。うん。そしたら、それをこう仕切ってた、ピーピングトムの、うん。桑原さん。ほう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 。にすごい気に入っていただいて。ああ、いいね。うん。はい、あ。で、佐田さんが、うん、いや、お前らちょっとずっと通えと。うん。絶対所属させてやるからって言って。うわ、すごいよ。うん。はい、あ。いやいや、ありがたいですよね。結局、うん、ちょっとでもそんな早い方だとは言われましたけど、うん、7ヶ月ぐらいで所属はできました、ね。結構な、はあ、狭きもんやもんね、当時。そうっすね。結構ね、もうすごい数の人数がネタ見せに来て、ライブ出れんのほんと数組みたいな。はい、あ。ちょうどもう養成所も始まったばっかりぐらい。ああ、なるほど、なるほど。うん、はい、あ。すごいな。一方ではボロカス言われて、一方では気に入られて。うん、そうですね。うん、あとなんか、中英さんと話してたら、うん。浅井は、いい芸人を取りこぼしてるって言って。取りこぼしてる芸人は、結構渡辺に行ってるっていう話を聞いて。うん、へぇ。アンガールズさんも最初浅井ってボロカス言われて渡辺行ったらしいんですよ。ああ、そう。はい。だから結構、ああ、そういうのあんだなと思って。うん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 。いや、でもそれはどこの事務所もあるらしいけど。まあそう、そうですね。うん、結構ね。うん。
そうなんや。生き血を飲んでるんですか、今。いや、麦茶です。あ、麦茶。麦茶です。で、何やったっけな。あ、何をと、なんか賞を取ったやん。ハーベスト大賞だったっけ、その頃はそんな。あ、ハーベストですか。ハーベスト、はい、取りました。うん。うん、ホープ大賞から。うん。生まれ変わった一発目がハーベスト大賞だったんですよね。うん、ああ、各事務所からな。はい、精鋭というか、選ばれた人たちが出て、こう、競い合ってな。はい、恩恵教がやってるという。そうそうそう。はい。そうですね。そこで優勝して、で、優勝したら結構なんかな、はい、こう、押してもらえるみたいなことがある感じやのに、そこで一人抜けるっていう。まあどうなんですかね、うん、言っても押してもらったっていう感覚はなかったですけどね、うん、でもなんか、うん、当時なんか一人抜けることにですごく怒られたみたいな話してなかった、うん、結構踏み込みますね、うんうん、いやでも聞きたかったから別に言いにくいことは言わなくて全然いいけど、うん、いやいやまあまあ、うんありましたよ、めちゃめちゃ止められたというか。そうやろうな、だってせっかくほら優勝してさ、そうですね、要は事務所の一押しやみたいな感じで、若手一押しやみたいな感じになってる時に、はい、キングオブコントも3年連続ぐらいで準決勝行ってて、うんうんうん、3年目が終わった時点で解散したんですよ、うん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 、でもキングオブコントのその3回目の準決勝の時に、うん、あの決定的に解散しようって思う出来事があって、うん、それは言ってくれるんですか。あ、でもそれは大丈夫ですよ、全然言えます。なんか何いや、それまでは順調だったわけ、まあ、それともなんかなんとなくちょっとあんまりうまいこと言ってないねみたいな感じだったの。まあそうですね、うまいこと言ってるとは思ってはなかったですね。あ、そう。うん、はい、なんとなくこう運でやってるというか。あ、そう、うん、もうす全部計算してやってたわけじゃないんで、もうその場しのぎで。でも結構当時もよくなライブ一緒になったけど、3人組の時も、はい、結構がっつり笑い取ってるイメージあったけどね。そうですね、そういうとこでは、うん、受けるっちゃ受けるんですけど、うんうん、そう、例えばなんかなんていうのかな、来年どうなってたいかみたいな、こう、あ、未来予想図が全くないというか。あ、そう。ほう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 。そこがやっぱりちょっと問題ですね、うん。やっぱなんか友達でやってるんで。なるほど。うん。ビジネスライクじゃないというか。ああ、はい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 。ちょっと難しいですよね、そこは。ちょっと真剣に将来の話する感じにはならないみたいなことかな。ならないんですよね。なるほど。難しいね。うん。そんな時に。難しいんですよね。キングオブコントで事件が。はい。だから、もともとその山崎と、うん、吉勝が仲悪かったんですよ。うん、あらまあ。そもそも、だ吉勝は、俺は面白いっていうタイプなんで、ああ、そうなんや。うん、俺はお笑い、なんでも分かってるっていう。うんうんうん、とにかく、吉勝は山崎にダメ出しをすると。ああ。お前、こういうとこがダメだと。こういうとこができてないから、もっと勉強しろみたいな。あ、そういうことを言っちゃうタイプなのね。でも、はた、うん、はい。でも、はたから見ると、うん、いや、お前もできてねえだろっていう。でもなんか芸人として考えたら、うん、やっぱそういうなんかちょっとダメなやつもありじゃないですか。まあまあまあ、うん、痛いというか。それが売りになることもあるじゃないですか。いやまあな、いやまあな、はい、いじれる感じやったらいいけどな。そうですね、うん、でもやっぱ山崎は耐えられないというか、うんうんうん、まあ吉川さん何が悪かったというか、そう、お金にだらしないですよね。あら、よくないね、はい、で、そう、先輩。北沢んとこのご両親と一緒じゃないか、ほんと。ちょっと、うちの両親の方がだらしないですから。いえ、どこで競っとるんだよ。どこで競っとるんだ。で、吉勝は、その、例えば、後輩と飯行くから、うん、山崎に金を貸してほしいと。うおぉ、そう、自分が接客してるやつ。普段ダメ出ししてる人に金貸してくれと。そうなんですよ。恐ろしいタイプだな。はい、不思議と僕には言わないんですよ。あ、で、多分なんでだろうっていろいろ考えると、うん、やっぱ僕がネタをとかを書いてるんで、そこは引け目に感じてんねん。なんでしょうね、うんうん、そう、だから吉勝も書かないんですけど、うん、でもなんか書いてる面をするっていう、うん、たまにいるよね。俺は海のなんか苦悩を知ってるみたいな、たまにいるんですよ。書いてる面する人いるよね、たまにね。いますよね。うん、
そうで、うん、まあそんなこんなで仲は悪かったんですけど、でそのために僕が仲裁して、うん、まあなんとかずっとやっては来たんですけど、うんうんうん、1回その、あ、1回というか、3回目のキングオブコント準決勝行った時に、うんうん、リハがあるんですよ、キングオブコントって。準決勝からね。はい。うん、M1 とかってもうないじゃないですか。ないない。ネタやるだけとか、うんうん。キングオブコント準決勝は、リハをやってから、めちゃくちゃ空き時間あるんですよ、うん、本番まで。ああ、聞いたことある。うん。はい、うん。3、4時間とかあって。はいはいはい。で、ネタが、ちょっと、その時のネタが、まだこれじゃダメだなって、弱いなって、なったんですよ。僕もちょっと変えたいなとか、いろいろあったんですけど。うんうん、で、3、4時間あるから、ちょっとまあ3人で話して、いろいろちょっとやろうと思ってたんですけど。うん、詰めようと。うん。吉勝が、その時に、うんうん、俺ちょっと運試しでパチンコ行ってくるから、うん、いいボケ考えといてって言って消えてったんですよ。やだ。うん。その時に、うん、あ、もうこれは解散しようと思って、これはもうやりたくはないなと思って。そうやな。これでダメだった時に、やっぱり自分のせいにされたらちょっと嫌だなと思って。運試しもクソもな。うん、ただパチンコ行きたかったんだろうって話だもんな。そうなんですよ。うんうでもなんか戻ってきたら出なかったわとか言ってるし、うん、出ないんかいと思ってる。じゃあ運悪いんかいってなるね。そうだからなんか、まあそういうなんか破天荒なとこっていいっちゃいいんすけど、うん、やっぱ一緒にやる方としては耐えられないというか。いやまあな、うん。周りから聞いてると面白いかもしれないけどね。そうなんですよ。うん、だからまあいろいろ先輩とかにも止められはしたんですけど。まあな。はい。コカドさんとかにも、うん、吉勝と一緒にやらんのかみたいな言われて、うん、それで、いや、ちょっと無理っすねって。コカドさんだったらどうしますって言ったら、絶対やらんってました。うん、いや、あいつらも3人から2人なってるくせに。なってましたね。そうだよ、本当。そうなんですよ。うん、でもまあ、やっぱ、なんか、僕と山崎ってなると、あまりにもちょっと普通すぎて、吉勝ぐらいのちょっと異物感というか、いた方が。あなた自分の顔面考えてくださいよ。普通じゃないから。大丈夫だから。すみません、うん、すごい遠目から見ると、シュッと見えるんです。うん、な、異国に行ったらモテそうやもんな。うん、そうですね、うん。国によっては。まあ、あれでしょう、中身でしょ、ちょっと芸人っぽさというか。そうですね。わかるわかる。それはちょっと俺も。わかんなくはないんですけどね。うんうん。で、まあ一緒にやる方としてはやっぱしんどいというか。それで、まあ、準決勝終わってからちょっと話があるんだと、はい、みたいな感じ？そうですね、うん。ちょっともう、一緒にはできないなっていう。でもその時に、うん、僕としてはもうピンになりたかったんですよ。うん、あ、もう普通に解散する気やったよ、ほんなら。はい。僕、その一人。そもそも、外れるとかじゃなくて、うん、じゃなくてそもそもなんですけど、うん、僕その一世尾形さんが好きで、へえ、一人のああいうコントとか、うん、そういうのにすごい興味があったんで、うん、だから、まあ、別にここのタイミングでピンになるのはなくはないなとは思ってたんで、なるほどって思ったんですけど、うん、その話をしてから、そっか、よく考えた山崎も捨てることになるのかと思って。まあネタ書いてなかった場合しな、うん、そうですね。でしかも山崎も結婚して子供もいたんで、おお、じゃあ逆に解放してあげるっていうのもな、まあ、そうですね、うん、そこでなんか普通に働いてもらうっていうのも、うん、あったんですけど、でも山崎もなんか俺もまだ別にやりたいみたいな感じもあったんで、あ、そうなんだ、あ、じゃあちょっと一緒にやるかっていう感じですね。うーん、